今回の怪談解釈は、僕がですね、まあ何と言えばいいんですかね、友人というほどの間柄でもないんですけれども、まあある、知人から伺った話でございます。これを怪談というのはちょっと申し訳ないなというふうに思ったんですけれども、ただ僕の中では非常に怖い話であり、そして、どこに解決の糸口があったのかがわからない、そんなお話でございます。皆さんがどうこの話を捉えるのか、最後の解釈までぜひ聞いていってください。ちゃんとしなさい。ちょっとその方がですね、どういう方なのかっていう部分は割愛させてください。ある場所で出会った、まあ、女性から聞いたお話なんですけれども、一応ですね、お話はしていいというふうな許可はいただいたんです。ただ、その方が一体どこの誰なのかっていうことは一切わからないように喋ってくれというふうに言われたので、まあ、どういう経緯で出会い、どういうふうに話を聞いたのかっていうところは全て割愛させていただきます。その方がですね、幼少期に体験した出来事っていうのがあって、それが心霊体験であると。で、どんな心霊体験なのかっていうと、自分の父親が何度も何度も出てくる。夢にも出てくるし、部屋で、まあ小学生の時とかにもね、横になって一人部屋で寝ようかなっていう風な時も、もう目の前に父が現れたりとかする。じゃあお父さんは亡くなっているのかというと、そうじゃないらしいんですよ。実は、その怪奇現象を体験し始める前にですね、両親が離婚しておりまして、母の方に引き取られていって、で、お父さんは今どこで何してるかわからないけれども、別に亡くなったわけではない。そのお父さんが恋しいのか、なぜか何度も何度もお父さんを見てしまう。心霊体験としか言えないような見方をするので、もしかしたらお父さんは亡くなってるんじゃないかと思い、母に確認をお願いしたんですが、お父さんとは二度と連絡を取り合いたくないということで、確認はなかなか取れなかった。じゃあなんで生きてるのがわかるのかっていうと、後々大人になった時、自分で調べていって、お父さんが生きていたことっていうのが分かったそうなんですね。ただ、その当時っていうのはそんなことは知らないので、もしかしたら自分の父親はもう亡くなっているんじゃないか、そんな不安に苛まれながらお父さんの幽霊に襲われ続けたそうなんです。襲われ続けるって変ですよね。父親だったら、娘のところに来た時にね、可愛くてしょうがないんだ、いつまでも見守っているよ、遠くにいてもお父さんはお前が大好きだからね、みたいな感じで出てくるのが、まあ通常というか当たり前な感情だと思うんですけれども、ちょっとね、YouTube 上でははばかられるようなことっていうのを、そのお父さんの、まあ仮に幽霊としましょうか、にされたそうなんですよ。毎晩毎晩夜な夜なお父さんが出てきていろんなことをされる。で、それがもう苦痛でしょうがないわけですよ。はまだ覚えている父の記憶っていうのは楽しく遊んでくれたし、すごい、何ですかね、素敵なお父さんだったのに、そんな風に出てきてしまうことによって、だんだんと父に嫌悪感というか嫌いになっていってしまうわけですよ。こんなことをされているっていうことを母親に相談するかどうかも悩んだそうなんですね。小学生とはいえ、その行為っていうのが良くない行為なんだっていうのは、なんとなく分かっていたそうなんですよ。まあ、やっぱり男の子より女の子の方が混ぜてますし、知識も豊富だったりするから、これはあんまり人に言っていいことではないんだっていうのはなんとなく分かっていた。だからこそ母に言うのも、まあ、はばかられるというか、なかなかカミングアウトすることが難しかったそうなんですね。ですが、もう限界に来たという出来事が起こったんですよ。これもね、結構生々しい話になってしまうので、ちょっと割愛させてもらいますけれども、そのお父さんがいつものように出てきて、ある行為に及んだ結果、もうこれはやばいっていうところまで行ったそうなんです。小学生の女の子ですからね。で、それでもうさすがに頼る先はお母さんしかいないからっていうことで、泣きながら、お母さんに、相談があると。実はお父さんが出てきて、こうこうこういうことをされるんだっていうふうなことをもう言ったそうなんですよ。その瞬間、お母さんに殴られたんですって。バチーンって思いっきり殴られて、なんでそんなこと言うの？やっぱりあんたが悪かったんじゃないの？
そう言われたんですって。お母さんの顔を見ると涙ながら鬼の形相でこちらを見ている。意味がわかんないですよね。その方からするとお父さんの幽霊らしきものに苦しめられている、苦しんで苦しんで、もうさすがにお母さんにしか言えない、お母さん以外の人には相談できないっていうことで内訳に行ったら、まあそれぐらい大きなパーンと衝撃を受けてしまってね、お母さんからもこんなある種 DV 的なことっていうのをされるとは思わなかったというふうに、まあ、びっくりしてしまって、どうしようっていうふうになって、まあ泣き崩れちゃったわけですよ。さらにそこででバーッと泣いて、うわーんうわーんってそこでしゃがんでて、パッともう一度お母さんの顔を見たらまだ鬼の形相なんですって。ふうふうふうって、もう許せない、腹渡が煮えくり返るんだっていうような感情でこっちを睨みつけてるんですって。もうじゃあどうしたらいいのって、もうパニックですよね。ただそこから急にお母さん、そのふうふうっていう呼吸をふーっと落ち着かせて、まあ、膝立ちになってちょんとしゃがみ込んで、泣き崩れているその人の肩をトンと取って、いい、あなたはちゃんとしなさい、そう言ってきたんですって。あなただけはちゃんとしなさい、あなたはちゃんとしていれば人生幸せになれるんだから、いいわね。その言葉が痛烈に頭に残ったそうなんですよ。ものすごく記憶に残って、なんか別にね、呪いの言葉でもないし、なんか特別怖い言葉でもなく聞こえるんですけれども、おぞけが走って、なんだかそれが忘れられない言葉にその時なったそうなんですよ。どうしようっていう風になって、まあでもその時はいって言うしかないから、分かったっていう風に言って、まあなんとなくその後ご飯とか食べて、その事象っていうのは、もやもやっとうやむやにされたわけですよね。でそれからお父さんの夢は見なくなった。もちろん部屋にお父さんも出てこなくなった。ああよかったと思って、しばらくして中学校3年生の時に初めて彼氏ができた。そして彼氏と、まあ、自分の家の自分の部屋のベッドで夕方頃ですね、ちょっともうキスとかして、そういう風な感じになるかなっていう風な時に、1階でご飯を作っているお母さんが、何やってんのって叫んだんですって。1階でお母さんの怒鳴り声が聞こえて、ちゃんとしなさいって言ったでしょ、何言ってんのって大きな声が聞こえて、ギャーってなって、もうそんな空気じゃなくなるじゃないですか。でドドドドドドドって階段降りてって、お母さんどうしたのって言ったら、包丁握りしめたまんま、ふうふうってあの時と同じ顔になってるんですよ。あんたちゃんとしなさいって言ったわよねっていうふうなことで、でもこっち見てないらしいんですよ。包丁持ったまんま、そのお勝手仕事してる正面、台所の方向きながらずっとガーガーっていろいろ叫んでるんですって。お母さんしっかりしてって行こうとしても、彼氏にいやあんま行かない方がいいんじゃないかって、いやお母さんだよとか言いながら、ね、お母さんしっかりして、何にもしてない、私本当に何にもしてないってだった瞬間、ってポトッと置いて、あなたはちゃんとしなさいねって言ってきたそうなんですよ。でそれからやっぱり彼氏とそういう風なことっていうのはできずに、終わってしまって、で結局別れて、その後にで、まあ、また彼氏はできたりしたんですけれども、その出来事がトラウマで結局そういう行為そのものはできなかったんですって。でそれからしばらくして、本当に好きだっていうパートナーができた時に、まあもちろんね、一人暮らししてますから、もうお母さんの邪魔入らないわけですよ。もう大丈夫だっていうふうに思って付き合っている、もう二十歳も超える、いい大人二人ですから、そういうふうな空気になった時にお母さんから電話が来たんですって。で、おそろそろ出たら、ちゃんとしなさいって言ったでしょ、あの時と同じ声で怒られて。でももう大人だし、お母さんが怖いっていうのも若干薄れてきてるから、いい加減にしてよって怒鳴り散らしたんですって、お母さんに。あんたのせいで私はもうこういう経験も遅れてって、何もできないでよ、また悪い空気にしないでよっていうふうに言って怒鳴り散らしたんですって。でそのままピッて切ったんですって。まあ大人なんでね、いつまでもそんな風に言ってくるお母さんっていうのも嫌じゃないですか。だから
しょうがないんじゃないかなと俺思うんですけど、ただそれを後悔してるんですよ、その人は。なんでかっていうと、その電話バーって怒鳴り散らしたその直後にお母さん飛び降りで亡くなってるんですよ。そして飛び降りで亡くなったっていうのを後々知って、うわあの時怒鳴り散らしちゃったからかなっていうふうに、まああまりにも後悔してしまった。そしてもう一個後悔してることがある。それは何かっていうと、お母さんが亡くなってから小学校の時と同じ夢を見るようになったんです。毎晩毎晩離婚した当時の姿の父親が出てきていろいろなことをされる。これは夢でも夢じゃなくて怪奇現象としてもされるようになってしまった。それから男性嫌悪が強くなって、結局その時付き合っていた男性とも何もせずお別れすることになった。未だにそれは続いている、そうおっしゃってたんです。僕はその方にお会いした時に、その方にははっきりとお母さんがついてたんですね。ただお父さんはついてなかったんですよ。まあつまりはお母さんが何かのきっかけを受けて娘につけてしまった呪い的なものなのかなっていうふうに思うんですが、おそらくこれは歪んだ愛情から来てるものなんだろうなっていうふうに思うんですね。そして何より大事なお母さんだったことには変わりない。今のだけかいつまむとひどいお母さんだと思うかもしれないけれども、いつもは優しいんですって。そういうところを踏まえた上でも、やはり何が悪かったんだろうっていうのは、ね、もっと原因を探ると別れたお父さんに原因があったのかもしれないしとか、でもその部分っていうのは後で生きてるって分かったけれども、確認というかね、そういうのは取れてないそうなんですよ。自分の中ではもう、毎晩お父さんの夢を見るようわけではなくなったそうなんで、そこからまたちょっと時間が経って、なので向き合いつつ人生前に進んでいこうというふうにされているので、ならばよかったっていうふうに思うんですけれども、僕個人としては切なく、そして怖い体験だなというふうに思いました。やはり呪いというのはすごい根源的な悪から生まれるということよりも、歪んだ愛情、好きという気持ちから生まれることの方が多いのかもしれません。